皆さんこんにちは。天理教青年会明道分会の一言話をお聞きくださり誠にありがとうございます。今回は当たり前ではないというタイトルでお話をさせていただきます。私は現在会社員として日々働いております。昨年12月より一人暮らしを始めたのですが、この一人暮らし生活を通して今まで実家で家事をしてもらっていたことがいかに当たり前ではないかを痛感させられました。実家暮らしの時は両親がまたは兄弟姉妹が専任でまたは持ち回りでやっていた掃除、洗濯、食事の準備や後片付けなど、これらを一人暮らしではすべてこなさなければなりません。一人暮らしを始めた当初は食事以外の家事は実家にいた時から手伝ってたし、まあできるっしょと高をくくっていましたが、いざ始まってみたら思いのほか思い描いていたようにはうまくいきませんでした。仕事の疲れもあってか、最初は簡単な料理でも作って作り置きをしていましたが、今はご飯だけ炊いて、おかずは納豆やサバ缶、パック野菜へと手間のかからないものへと変わっていき、使用した食器は水につけて翌朝へ持ち越すこともしばしば。掃除と洗濯は今のところ問題なくできていますが、掃除と洗濯にかける時間や労力も決して安いものではないことを骨の髄まで理解しました。お指図に次のような言葉があります。不死なくばわからん、どういうことあろうか、こういうことあろうか、牛から芽が出る。人生の節目、それぞれ人にもよりますが、特別な出来事に直面した時、人はどういうことあろうか、こういうことあろうかと思い悩み、先々のことを心配してしまいます。しかしどのような問題も節から芽が出る、人として成長するための課題であると積極的に受け止め、当たり前の日常に感謝し、毎日を新たな気持ちで生きていくというものです。このお指図を見た時、まさに今の自分のことを指しているのかなと感じました。一人暮らしという節に直面し、なかなか思うようにできない家事に思い悩んでましたが、自分自身が成長するために必要なことであると受け止め、実家暮らしで家事をしてもらうという当たり前が決して当たり前ではないことに気づくことができました。これからの日々を気持ち新たに精進していきたいと思います。最後までお聞き取りくださり誠にありがとうございました。